おかしき夕暮れのほどを二所眺めたまいてあさましかりし世のおん幼さ,さの物語などした者に恋しきことも多く人の思いけんことも恥ずかしゅう女君はおぼしいず古人どものまかで散らず増誌増しにさぶらいけるなどもう上り集まりていとうれしと思いあえり 男気味、なれこそは、岩盛る主、西人の行方は知るや、宿の増し水。なれこそは、岩も岩守主、西人の行方は知るや、宿の増し水。女気味、亡き人の陰けに見えず釣れなくて、心をやれるいさらいの水。 亡き人の陰だに見えず釣れなくて心をやれるいさらいの水などのたもほどにおとど内よりまかでたまいけるを紅葉の色に驚かされて渡りたまえりおむき深い夕暮れの頃ふたところ、夕霧と雲江の狩りのお二方は その夕暮れの様子をほーっとご覧になっていて「朝ましかりしよのお恩幼さの物語」などをしたものにあの ひどかった二人の間柄のつまり幼い恋が外に現れて非常に苦しかったその時期ですね。 本当につらかった二人の間柄のあの当時の幼くいらっしゃったその頃の物語などをお互いに語り合われるにつけて恋しく思われることなども多くまた 人の思いけんことも恥ずかしゅう周りにいた女房たちが自分たち二人をどんなに思ったことだろうどんなふうに思って見ていたことだろうなどと思い出されて女君は恥ずかしい気持ちでそのことが思い出され なんかいたためれないような気持ちになるわけです。それがまたえ懐かしいわけですね。人の思いけんことも、周りのあの女房たちが、えー、どんなに思ったことだったろうかしら、恥ずかしい女気味は思い出される。恥ずかしくかつ懐かしく思い出される。 そして古人どものまかで散らず当時使えていた以前からのなじみのものたちが離散してしまわないで なお増炉増炉にサブライケルなど、えー、そのままお屋敷のあちらの離れこちらの離れそのまま居ついていたのを惨させ そういう人たちが、えー、またこのお二人が戻ってこられたということで、えー、参上してきて集まってきてそれぞれにみんないとうれしいと思い合えり再会して 昔のことを思い出して嬉しいことだとお互いに思いやっている俗詩っていうのはあのそういうこう一つ一つの控え場所になっているだから まかで散らず、増子増子にサブライケるなどと言ってるんですから大宮が亡くなられて後もう左大臣家の大きな、まあ、庇護の中で、えー、ものさびしい状態、えー、こと足らぬことが多いような状態ではあったでしょうけれどもそれぞれの増子でこう ひっそりと過ごしていた者たちが多かったわけですね離散してしてまわわなかったわけですそれがこの若夫婦がまた住み着かれたということになって集まってきてお互いに再会を喜んで、えー、嬉しいことだと思い合っているおっとこう火がともったようなにぎやかな状態に帰ってきているわけですね。 夕霧が「なれこそは岩盛る主」「見し人の行方は知るや宿の真清水」この庭の庭を流れている清水に対して歌いかけている形ですね「お前こそはお前さんこそは岩間を漏れ流れていく この屋敷の主なんだい。見シひとの行方は知るや。以前この屋敷で見慣れていた人のその後の行方はつぶさに知っているかいこの宿の主の増清水よ。 やり水の三草をかき分け改めてこう,う心地よけに流れているその増し水に歌いかけている感じですね。意味はもうそのまますっとわかるわけ「なれこそは岩守主」「道人の行方はしるや宿の増し水」で。女気味が 亡き人の影田に見えず釣れなくて心をやれるいさらいの水女らしい少し寂しい思い出の歌にあって亡き人の影田に見えず亡き人は当然自分たち幼いものを可愛がってくれた愛しんでくれたあの大宮おばあさんですね。 自分たたちを愛しんでくださったあの方はもう亡き人であってその影すら見ることができないそんなことに関係なく心のままに流れているこの のの水、やり水の流れよ、釣れなくてっていうのは亡き人の陰だに見えずと言ってるわけでそしてそんなこととは亡き人のこととは無関係に昔と変わらないままに心をやれるいさらいの水心のままに流れているこのやり水よ。 二人とも楽にあのお互いのことさらめいたやり,やり取りの歌というのじゃなくってさらっと気持ちを庭の風情に託して、えー、読んでるわけですね。ですからなんか 歌もすらっと伝わってくる。などと歌い交わしていらっしゃるうちにお音戸舅の太政大臣「うちよりまかでたまイけルを」宮廷から下がっていらっしゃったがこの屋敷の紅葉の色に驚かされて渡りたまえり。 門煙の色があまり見事であるのにびっくりなすってカッとなさってこちらの方へお出かけになっていらっしゃった。